サスカチュワン川流域、サスカチュワン川とは北アメリカ大陸の北部に存在する河川の一つである。サスカチュワン川はカナダのサスカチュワン州に存在するノースサスカチュワン川とサウスサスカチュワン川との合流点から始まる。ここからマニトバ州へと流れ、最終的にウィニペグ湖へ注ぐ全長約 550km の河川である。サスカチワン川の流域は カナダ中央部の草原地帯であるプレーリーの大部分を含む。ちなみに、サウスサスカチワン側の支流の一つ棒側の源流からの見た場合の長さは 1930km である。また、カナダのアルバータ州にはサスカチワン氷河という氷河が存在するが、この氷河はノースサスカチワン側の源流である。サスカチワン州の中央、プリンス、 アルバートの東約4 0トルで、ノースサスカチュワン川とサウスサスカチュワン川が合流し、サスカチュワン川となる。東北東に流れ、スキューラピッツダムにより作られる東便湖へ注ぐ。それから北東へ転じ、湿地帯を流れ、東地川とモッシー川を合わせる。湿地帯の北端から東に流れいくつかの小さな湖の間を縫い、ザパスへ至り、 南西からキャロット川を合わせる。ザパーの南東でデルタを形成しシーダー湖の北西へ注ぐ。湖から流れ出た後はおよそ 5km 流れ、最終的にウィニペグ湖の南西に注ぐところまでがサスカチュワン川である。下流より記載。ありがとうございます。